今日はパスタにします。サバ缶のパスタね。サバ缶とこれ合わせます。ニンニクレモンだれ爽やか仕立てね。ニンニクレモンだれ、これ何でも万能なんで、これ合わせます。あとまあ今日は変わったところで安く売ってた水菜ですかね。水菜を合わせていこうかなと思います。できました。水菜か水菜がっつり乗っけたパスタですね。これはサバ缶パスタです。レモン、ニンニクレモンダレと、あとポン酢もかけてますね。これをいってみたいと思います。こんな感じです。じゃあ今日はこの朝日スーパードライノンアルを、今アッコにお任せガーシー見ながらちょっと食べようかなと思います。これ水菜をたっぷり乗せたサバ缶パスタですね。いってみます。まずパスタいってみます。水菜いってみます。あ、シャキシャキしてうまい。うまいですね。レモンだれちょっと甘みがあってもいいですね。パスタたっぷりでうまいですね。いや、サバも。うん、美味しい。絶対嘘だよ。酸味がうまいですね、このポン酢は。エビも。じゃあ最後にいってみます。うん、美味しい。ガーシーすごいっすね。学校に任せてバンバン行ってます。今日は日曜ですけど天気があんま良くなさそうですね。なんかね、明日からまた雨なんですかね。ちょっと辛いな、この天気は。やっぱり晴れてほしいなとは思いますけど、あの広末さんがね不倫したのが割とこうやっぱ大元になるなって感じですかね。やっぱ偉大なんだな広末涼子はと思いますけど、代々木上原の人気フレンチレストランのオーナーシェフとのダブル不倫が報じられた女優の広末涼子。不倫報道が出た直後、出演していたキリンビール本麒麟の CM 動画サイトから削除されたことが話題となったと。まあ、それにあれしてる付随して、ジャニーズはなんで削除されないんだみたいなね、話もありますけどね。ジャニーズの CM 不買運動とかね、なんかそういうのも出てます。ジャニーズの出てる本人に問題があるわけじゃないけど、やっぱりお金もらうのは事務所ですから、ね、事務所は表にはね、表だってボンボン出ては来ないけど、実質一番お金が入ってるのは事務所なんで、ジャニーズは絶対問題があると思いますよ。まあ、ジャニーズの話は後でしますが。広末はそこまでクリーンなイメージがない。広末さんはもともと10代に清純派として売り出されて、一時、時の人となって大ブレイク。ただそれ以降有名人との交際の噂多く、意外と濃い、大きい、方便なイメージがある。2010年にキャンドル・ジュンと、再婚後、8歳年下の佐藤健の自宅を訪れる様子がスクープされたり、そこまでクリーンなイメージはないんです。まあでも僕もそう思いますけどね、広末さんはそもそもは清純派なのっていう感じ。なんかクラブでバッキバキ遊んでる感じですかね。だから、まあノリピーと近い感じじゃないですか。ノリピーもね、清純派なんて言われてるけど、実はクラバーじゃないですか。だからギャップがめちゃくちゃありすぎる人だなって感じがしますかね。沢尻さんと同じ部類ですよね、広末ってね。それでも私生活は3人のお子さんを育てていて、昨年のベストマザー賞受賞や現在朝ドラでは主人公の母親役で出演中など、着実にママジョーのブランディングを積み上げていた。それだけに俳優業への影響は正直あまりないような気がします。広告周りでの今回の報道は間違いなく痛手だと思います。1998年に当時人気絶頂であった広末涼子は早稲田大学に自己推薦入試で合格し、翌年に入学した一連は社会現象負けを起こすほどの大騒動となった。ちょうど2023年慶応義塾大学の法学部政治学科へ内部進学することが決まった芦田愛菜さん、世間のインパクトに似たものを感じました。そうですかね、似てんのかな。芦田はビデオリサーチ2022年の上半期調査結果によると、タレント別テレビ CM 起用数で第1位。間違いなく今や
多数の人気女優を抑え CM 女王の座に芦田愛菜が君臨しています。2022年の当時、契約者は今日の16社、子役からここまで完璧で清潔感のイメージを保ちながら学業と芸能活動を両立、全世代から好感度を獲得し、まさに無敵。彼女から浮いた話なんか出るわけがないという謎の安心感まである。まあそれぐらい芦田愛菜はすごいと。広末さんとは違うってことですけど、まあまあそもそもが違いますね。広末涼子さんって早稲田大学入ったって言っても、これってなんか当時から実力じゃないですよねっていう感じですよね。自己推薦枠って謎の入り方してるんですよね。芦田愛菜ちゃんは実力じゃないですか。もともと慶応のね、高校にいて大学行ってるんで、まあ本来だったらもっと上の大学行けてもいいんじゃないかと。ね、東大ぐらい目指せてもいいんじゃないかぐらいの学業の優秀ぶりはあったので、医学部医者になるんじゃないかって言われてるぐらいだったんで、なんなら女優を辞めて、医者になるっていうふうに囁かれてたぐらいなんで、もうよく言ったら慶応じゃなくてよかったんじゃないのかなって感じがしますよね。なんか慶応ってね、最近あんまり良くないじゃないですか。桜井翔くんだったりとか、オイラジの中田あっちゃんとか、ちょっとなんか慶応出身の人が、イメージが良くない人が多くなってきてるんで、まあ芦田愛菜がイメージアップをさせるんじゃないかみたいなことを言ってますけど、芦田愛菜だったら東大とか行ってほしかったなって感じがしますけど、まあ、ただ広末さんと比べるよりは、僕は芦田愛菜ちゃんと被るのはモネちゃんですけどね。まあモネちゃんも学業優秀で、ちょっと芦田愛菜ちゃんっぽい文学的な才能があるみたいなね。しかもその浮いた噂がない。で、同じ六大学ですよね。広末さんは早稲田ですけど、芦田愛菜ちゃんは慶応。で、現役で、上白石萌音ちゃんは明治大学なので、しかもね、自分の実力で萌音ちゃんはちゃんと入試を、試験を受けて入ってますから、まあ実質いろいろ僕は読んだ時に初めて知ったんですが、本当は第一志望の大学ではなかったと書いてありましたね。だからもしかしたら早稲田あたり行ってたのかなと思うんですけどね。早稲田あたり受けて、ここは受かんなくて明治大学に行ったのかなとかね、ちょっと勘ぐったりはしますが、実力で行ったことには間違いないし、イメージもいいと。だからまあ同じね、佐藤健くんとの噂が立ってる、広末さんと上白石萌音ちゃんですけど、同じ佐藤健くんを挟んで同じ噂、まあ共演したことで噂が立ってるんですけど、どちらかと言ったらイメージで言ったらもう萌音ちゃんですよと僕は思いますけどね。まあ世の中みんなそうでしょうけどね。まあ広瀬さんはまあそもそもが既婚者なんで、本当は外れなきゃいけない。外れなきゃいけないのに、そこはね、女なんですよね。まあ、これで言ってるようにあんまりこう、なんかドラマでのイメージは、俳優業への影響は正直あまりない気がしますがっていうふうには書かれてますが、ただね、ママ的な、まっとうなお母さん的な役はもう回ってこないんじゃないのかなって思いますよね。僕がなんか最近見たやつで、ユニコーンに乗ってて、ね、女性起業家の、やっぱりシングルマザーで女性起業家の役をやってましたけどね。演技良かったっすけどね。まあ、あれ見た時は、なんか広末さん劣化したなぁなんて思ったんですけど、でも実際今回の、文春に撮られた広末さん見ると、やっぱり女優だなと。いうふうに思いましたけどね。まあそんな感じです。